はい、ちくわです。今回は CNP バーニンウォーズが7月10日からね、iOS 版をリリースしたということで、早速プレイしていきたいと思います。はい、でゲーム画面はこんな感じになってまして、でね、左上の方に書いてありますリリース記念ということで、LINE NFT プレゼントと書いてまして、こちらはね、7月の10日から7月の17日までの8日間にわたって、期間限定で LINE NFT にて先着順でね、NFT がもらえるキャンペーンを実施中ということで、こちらをね、タップしてもらいますと、でね、クリプト忍者パートナーズの方にリンク飛びまして、それでですね、先着 22,222 名様に LINE NFT が無料でもらえるというところで、で、こちらは無料で NFT を受け取ると、こちらをタップするのかな？こちらをタップします。で、そうしますと、LINE が開きまして、LINE NFT というものが出てきますね。で、こちらで許可する。で、友達追加。で、LINE NFT の利用規約が改定されました。こちら確認に進んでいるのかな？で、LINE でログイン。で、LINE NFT の利用規約にすべて同意しまして、次へと。で、同志ウォレットとの接続が完了しましたと。これで確認。はい、これで、ね、NFT をエアドロップ。さあ、開いていく。さあ、NFT エアドロップが完了しましたということで、こちらで、リーディーノーマル1629と、というものをゲットしました。でね、今当たった NFT を、ね、確認するためには、右上のね、3本線タップしてもらいまして、で、こちらで、ね、プロフィールですね、タップします。でね、そうしますと、私のね、これか、リーディー。今ね、こいつが当たりました。リーディーちゃん、このパンダですね。たくさん口寄せして、前線維持というね、NFT をゲットしました。こんな感じでね、無料でゲットできますので、ぜひね、やってみてください。はい、で、ゲーム戻ってきまして、こちらのゲームをね、簡単にご説明しますけども、まずはね、編成というものがありまして、こちらでね、自分の戦略に合わせてパーティーをカスタマイズできますよというところで、まあ、今ね、私、このパンダとこのね、ウサギさんしかいないので、特に編成はまだね、できません。で、あとは、パワーアップというものができまして、こちらはね、このコインを使って、キャラクターをパワーアップできると。で、なんでまずはキャラクターをタップしまして、じゃあこのウサギちゃんをパワーアップと。で、うさぎちゃんパワーアップに2000円使うので、こちらでパワーアップ。ポチッ。はい。こんな感じでキャラクターを強化していくという感じですね。で、あと陣営とかも強化できるのかな？陣営。最大チャクラのレベルの解放と。とか、あと砦の HP アップとか、編成上限、チャクラ増加ボーナス。まあ、こういうね、いろんな、キャラクターだけではないレベルアップの要素もあると。あとは、奥義のレベルアップもできるですね。ここにも全部コインを使ってレベルアップができると。じゃあ一回ね、プレイしてみますか。こちらで右下の方からね、バトルをしていきます。で、今私ね、始まりの里にいまして、今ね、1ステージクリアしたので、次ね、2ステージ行きます。こちらで決定と。で、編成はまだね、こんだけしかいないので、このままバトル開始。さあ、スタートバトルということで、で、今ね、左上の方にどんどんね、ゲージが溜まっていきます。で、ゲージが溜まっていったら、このね、パンダとかウサギをね、ポチッと押しますと、こんな感じで、あのね、あれはチャクラかなを使って、自分の編成を配置するという感じです。こんな感じですね。で、あのね、メーターのゲージの溜まり方は、左下の方にありますね、アップとこういうものをタップしますと、今ね、レベルが2に上がりました。これでね、レベルをどんどん上げていくと、あのね、チャクラの上限が増えるのかな？でね、チャクラの上限は、今ね、私の段階ではレベル3までで、これ以上ね、700以上は増えないという感じなので、まあ、あとはどんどんね、あのチャクラを使いながら、パンダとね、ウサギさんをどんどん編成していくと。ちょっとやばい、ちょっと押されてる？やべやべ。で、この場合はね、奥義もありますので、こちらの奥義を使いますと、ポチッと。これ、ね、猫パンチがドコンと飛んできて、ほら、一気に倒せるんですよ。で、あとはこの間にどんどんね、キャラクターをどんどん設置していくと。はい、これで倒しました。
をキャラクターゲットということで、ミタマが使用可能になりましたよと。で、オロチも使用可能になりましたと。で、なんかこれ動画を見て報酬ゲットとなりますけど、これなんだろう、これをじゃあやってみますか。動画をじゃあ一回見る。さあ今ね、CM を見たら、コインをもらえたのかな。じゃあこちらで一回じゃあホームに戻ってもらいまして、じゃあ今ね、ゲットしたキャラクターを編成に加えていくと。じゃあ、こいつを、間違えた。パンダさんと、ここに、ウサギさん。ここに、じゃあこのヘビをね、設置すると。で、今ね、3体しか編成できないので、その場合は、パワーアップで、陣営。で、これで舞台編成かな、編成上限。でもこれはね、レベル2にアップするためには、5000ゴールド必要と。まだ私には2000ゴールドしかないので、まだパワーアップはできないんですね。じゃあ、しょうがないんで、このまま編成をね、3体だけにして、じゃあプレイしますか。さあ、ちょっとお金を集めまして、これでね、舞台編成が強化できそうなので、こちらの陣営をパワーアップしていく。じゃあ、まずこちらですね。編成上限。こちらをパワーアップ。で、パワーアップと。そうしましたら、編成の方を見てもらいますと、これでね、4体目が編成できるといった感じですね。じゃあ、どうしようかな。こいつを選択して、これで OK ですね。では、これでまたね、プレイしてみます。バトル。でね、始まりの里がね、全部3ステージコンプリートしましたら、今度はね、伊賀と甲賀というね、ステージが出てきました。なんで、まずはね、伊賀の方をプレイしまして、先ほどね、1ステージクリアしたので、次はね、2ステージ、こちら行きます。こちらで決定。で、バトル開始と。でね、結構この辺からね、敵がそれなりに強くなってきますね。なので、ちゃんとね、舞台編成をしていったり、パワーアップをね、していかないと、結構やられてしまいますね。この相手のね、ウサギさんも結構ね、速いんですよ、このスピードが。で、しかもね、結構攻撃力も強いので、ちょっと油断をしていると、結構攻められてしまう。で、まずはパワーアップをする。で、どんどん設置していく。で、このヘビちゃんとかも使うと。で、こいつはなんだろう、このフクロウのやつ。これは、ね、一体何してくれるのか。あ、これは空飛んでるんですね。空を飛んでくれると、あ、これ空中から攻撃してくれるのか。で、これなんかね、空中にいると、地上にいるね、敵からは攻撃されないようですね。なのでね、空中にいる敵は、空中にいる敵同士じゃないと倒せないという感じみたいです。さあ、いい感じに攻めてきた。この辺で奥義を一発ぶちかます。もうちょっと寄ってきてから、おい、よし、これあとは攻めろ、一気にいけ。さあ、この辺もまだそれなりに余裕はありそうですね。はい、あとは本陣を攻めるだけだ。なんかもうめちゃめちゃなってきたな。お、本陣も攻撃したぞ。これはいけるでしょう。はい、勝利しました。お、また新しいキャラクター、ヤーマが使用可能になりました。これキャラクターは何体ぐらいいるのかな、ちょっとその辺はわかりませんが、まあ、結構ね、いろんなキャラクターがいそうですね。で、まあこんな感じで、どんどんね、コインを集めていって、どんどんパワーアップをして強くしていくという感じですね。先ほどね、別の奥義もゲットしました。旋風馬の術。すべての敵に、600プラス100ダメージを与え吹っ飛ばすと。こちらも強そうですね。なんでこちらをじゃあ選択しようかな。はい、ということで、気軽にね、プレイできる CNP バーニーモーズが7月の10日に iOS 版をリリースしたというところで、でね、7月の10日から17日のね、限定で、LINE NFT の無料プレゼントが実施中ということでね、ぜひね、この機会に忘れずに NFT をゲットして、無料でね、ゲームプレイしてみてください。はい、ということで今回の動画は以上になります。この動画がいいなと思っていただけましたら、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。